メタルギアソリッド5ファントムペイン GC2015 プレイデモ。よう元気だったか。オセロットこと三上聡だ。ボス会いたかった。メタルギアソリッド5ファントムペインの発売日もいよいよ目の前に近づいてきた。予約はもう終わってるか。イメトレはバッチリか。この映像ではマザーベースとそれを使ったオンラインプレイにスポットを当てて未公開の新要素を惜しげもなく続々とお見せしよう。マザーベースとはあんたスネークが、いやあえて本名でジョン、あんたが大きくしていくダイヤモンドドックスの基地のことだ。この基地はあんたがミッションを進めていけばスタッフたちの力によってどんどん大きくなっていく。しょぼいって。まあ最初はこんなもんだ。確かに9年前海に沈められた以前のマザーベースとは比べ物にならんが、ここから俺たちが大きくしていくんだ。基地が大きくなればそれだけあんたのミッションへのサポートも充実していくぞ。武器や装備の強化、現地での情報提供、薬や治療などの医療サポート、全てのバックアップはこのマザーベースの運営にかかっている。スタッフに任せるか自分で細かくカスタマイズするか、どこまでこだわって手を入れるかはあんた次第だ。さらに今度のマザーベースはそれだけじゃない。興奮の新システムは後ほどじっくりご覧に入れよう。お楽しみに。待てないからって先に飛ばさないでくれよ。本当に飛ばすなよ。まずはジョン、マザーベースの各班プラットフォームから紹介していこう。成長させるとどうなるか、メリットや見どころをバッチリ紹介しちゃいます。なお今回のプレイ動画は英語字幕、英語音声版で撮影しています。僕三上聡とは本編でお会いしましょう。さあ着いたぞ、マザーベースだ。お、階段の下に俺が立ってるな。ボスこっちに来てくれ。Start bringing people in. Use this. It's a Fulton recovery device. では各班のプラットフォームを紹介していこう。基地の中は自由に歩き回ることができる。ここは司令部プラットフォーム、全ての始まり、中核となるマザーベースの中心部だ。ここを大きくしてやればダイヤモンドドッグズ全体のスタッフを増やしていくことができる。スタッフを増やすにはミッションで出向いた先で優秀な人材をフルトン回収してくれ。敵対勢力の兵士、捕虜、あんたが気に入ったなら出自は問わない。回収した人材は適性に応じて自動的に各班に配属される。ご不満とあればジョン、あんたが自分で配属先を変えることもできるぞ。回収した仲間とはマザーベースで会うことができる。高度成長期を思い出す。いや東京オリンピックかな。さてたくさん人を回収してくれたおかげで手狭になってきたな。収容できるスタッフを増やすには新しいプラットフォームを立てるんだ。では新しい班でプラットフォームを作成してみるか。研究開発班だ。どの班を優先するかはあんたの自由。プレイヤーごとに独自の基地が作れるぞ。早速行ってみよう。ビュビュビューンと。研究開発班。ここは研究開発班。司令部のエリアとはブリッジで接続されている。つまり地続きだ。あんたが建てた各班プラットフォームを実際に渡り歩くこともできてしまうぞ。さてこの研究開発班ではあんたの指示に従って日夜新しい武器などを開発している。新しい武器や携行品を作るには必要不可欠だ。あんたが使いたいものをリストから選んでくれ。選択できる開発物は班のレベルやミッションの成果に応じて増えていく。よしいいぞ。使い道の違うさまざまな銃や強力なミサイル、特殊な携行品などあんたのミッションに役立つものを開発していってくれ。よっしゃ。そうだ、姿を消してそーっと通り抜けよう。気づかれてない。いいぞ。おやおや、どうしたの。
ああ、雨か。マザーベースにいる間も時は流れ、天候も変わっていく。もうどこ行くんだ？おい。おお、ボス、雨宿りか。入るのね。そいつはこの部屋では何か特別な研究をしているな。そうか、あれは危ない。あんたには本編でのお楽しみだ。戦闘班。さあ次の班を紹介しよう。次は戦闘班だ。戦闘班は実動部隊を抱えている。彼らは様々な派遣ミッションに出征する。ミッションに成功すれば報酬がもらえるぞ。あんたは指令を下すだけでいい。あとは彼らの能力を信じるんだ。派遣ミッションの中には成功すればあんたが任務を遂行する上での障害を取り除いてくれるようなものもある。それから各スタッフはあんたの代わりに通常のミッションに出撃させることもできるぞ。ほら見ろ、スネークじゃない、ダイヤモンドドッグズスタッフの出撃画面だ。中には特殊なスキルを持った兵士もいる。例えば植物学者のスキルがあればミッションに出た時現地でより多くの植物が採取できるはずだ。ちなみに俺のスキルはそうだな、歌かな。昔やってたことがあるんだ。おっと、もうこれはこのくらいにしとこうか。そんなミッションの最中、やばい、もう無理っすという時、頼りになるのがお次の班だ。支援班。お、マザーベースにも夜が来たな。マザーベースでも時間が流れているんだ。さて、ここは支援班プラットフォームだ。支援班は最前線で活躍するあんたを兵站の補給などでバックアップしてくれる後方支援部隊だ。あんたのミッション先に武器や弾薬を届けたり、装甲車などの車両だって届けることもできる。どこでもデリバリーだ。支援班が成長するほど到着までの時間が短くなるぞ。ただし支援には金がかかる。あんたの財布と相談してくれ。よく考えるんだ、ジョン。おう、プレミアム。ほら、あんたが指定した場所に支援攻撃だってしてくれる。ドカーン、いいぞ。もう一回来た。よし、じゃあ進もう。お、さらに成長すれば見ろ、天気さえもあんたの意のままだ。敵を翻弄し、あんたが主導権を握れるってわけだ。燃えろ燃えろ。進め進め。さあ乗り込むぞ。よいしょ。マザーベースは他にも複数の班で構成されているが、それは本編でのお楽しみとしよう。これからは知っておくと得をするマザーベースの耳寄りトピックスをお届けする。一旦マザーベースに戻ってくれ。おいおい、ひどいな。顔が真っ黒じゃねえか。いい男が台無しだ。さて早速戻ってきた。マザーベースを歩いているといろいろなことに遭遇する。その一部を紹介しよう。お、巡回中のスタッフがいるぞ。行ってみよう。 Welcome home, boss. DD 兵が挨拶してきたな。あんたに会えて士気も上がったようだ。スタッフたちの士気が上がればマザーベースでの生産性も向上するだろう。たまには仲間の顔を見に来てやってくれ。みんなあんたに会いたがってる。じゃあ見回りに行くか。おっと、こんなところにダイヤが落ちてるな。コンテナに紛れていたのか、思わぬ収穫だ。これもマザーベースの資産 GMP になるぞ。よく見るとあちこちに落ちてるな。場所を覚えとけ。
ジョン、お宝を逃すなよ。おっと、あれはあんたが拾ってきた D ドッグだ。おいで。よっちよっち。一人でお留守番してたんだな。いい子だいい子だ。大きくなったらあんたのいいパートナーになるだろう。俺が鍛えてあげまちよ。聞こえるか？何か話してるな。DD 兵スタッフの噂話も聞き逃すな。あんたは諜報のプロ。これも貴重な情報源だ。I guess not. But yeah, I bet they would feel nice. Right? お、あれはあんた専用のシャワールームだ。ちょうどいい。激しい戦闘で随分汚れたからな。リフレッシュするならここだ。爆発のすす、返り血、たまらん匂い。汚れがひどくなるとミッションにも悪い影響がある。身も心もここで洗い流してくれ。シャワールームはマザーベース各プラットフォームに設置してある。遠慮なく使ってくれ。誰も覗かないから。服を着ながら全身洗浄。たかったハエも逃げていく。あまり臭いとスタッフにも迷惑だ。どうしてもやってんなら俺が手伝ってやるぞ。ねえ、くせな。 Welcome back, boss. Another successful mission. ほらみんな嫌がってるだろう。 Great to see you safe, boss. すんげえハエだ。しょうがないな。 Snake, you stink. さっぱり綺麗になったじゃないか。おお、珍しいポスターが貼ってあるな。それは美濃太郎こと美濃星太郎書き下ろし。おい、剥がして何に使うんだ。そんなに気に入ったのか？ん？ちゃんと使い道がある？じゃああんたがどうやって使うか本編で見せてもらおうか。もちろんマザーベースでは日々の訓練も充実している。戦場での失敗は死を意味する。ここでしっかり自分の腕を磨いておいてくれ。本当の敵は自分自身だ。いろんな武器にも慣れてくれ。よし、いいセンスだ。冴えてるなジョン。いいぞ。よし、なかなか腕を上げたな。ボスの日頃の行いはスタッフにも影響する。ミッションの合間にはこいつらのことも気にかけてくれ。俺やミラーじゃ手に負えないこともあるからな。 Pretty good. スタッフたちの間にもドラマがある。あんたがほったらかしにしているとダイヤモンドドッグスの風紀が乱れてくることもある。それにミッション中だけじゃない。マザーベースでも様々なストーリーが進行する。出会い、裏切り、そして別れ。それはあんたが見届けてやってくれ。そして彼らを導いてやるんだ。さて、マザーベースをどう成長させるかはプレイヤーあんた次第だ。カラーリングやエンブレム、あんただけのカスタマイズもできる。大きくなればそれだけサポートも充実していくぞ。さらにスタッフを増やし、あんたの部隊を拡張させたければ前線基地を建設することもできる。これがオンラインにつなげて広がるマザーベースの新要素、フォワードオペレーティングベース、通称 FOB だ。 FOB はマザーベースの海域を離れてオンライン上に建設することができるあんたオリジナルの前線基地だ。 FOB を建設することでマザーベースは格段に大きく早く成長するようになる。さらにあんたがいない時でも現地で資源を採掘し資産を増やしてくれるという優れものだが、この FOB には一つ注意が必要だ。 Boss, we've got intruders on our FOB. Get back to Mother Base as soon as you can. Boss! Damn it! This is our home. How can we let this happen? Guess it's time to increase security.
Just give me the order. Who did this? A competitor. But we don't know who. Can't pin down a route to their base. But we're ready to strike back. Just give us that chance, boss. そう FOB には侵入者が来て基地が被害を受けることもある。侵入者、つまりオンライン上の他のプレイヤーに大事な資源や人材を奪われるわけにはいかない。こういう時は迅速な対処が必要だ。 FOB の防衛はスネーク自身を操作して行うこともできるが、今回はさっきの戦闘班にいた DD 兵をプレイヤーに選択しよう。普段のミッション中、あんたが鹵獲回収した兵器は基地を防衛するために使うことができる。よし、マザーベースへの指令はミッションの最中でも出せるぞ。さあ、何を作る？ Please specify a project. ドローン、無人警戒機か。完成したら人間の代わりに基地を偵察、侵入者を攻撃してくれるぞ。 FOB の防衛はこれらの武器や警備兵に任せておいてもいいだろう。防衛体制は簡易な設定もできるし、細かいカスタマイズも可能だ。侵入者が通ったルートも表示されるから、よく分析して対策を練るといい。だがそれでも不安なら、あるいはあんたが現場主義のリーダーなら、自ら侵入者を迎え撃つのが確実だ。ミッション中でも容赦なく侵入者は現れる。来たな、 FOB に侵入者だ。 FOB への侵入者から基地を防衛する、あるいはあんた自身が他のプレイヤーの FOB に侵入し、相手の資源や人材を奪う。それが FOB ミッションだ。では実際にプレイを通して FOB でのミッションを紹介しよう。さあ、これがあんたの FOB だ。どこかに侵入者がいるはずだ。そいつを見つけ出し、この基地の人材や資源を防衛するんだ。まずは状況の確認だ。敵は画面右下のポイントから侵入してきたようだ。まずはこれを手がかりに侵入者を探すか。目視では見つからないか。配備したドローンだ。まだ敵を見つけてない。こういう時は諜報班が頼りになる。端末上で侵入者がいそうな範囲を絞ってくれているな。赤いサークル、これで見つけやすくなったぞ。侵入者はあの辺りのはずだが、侵入者は俺たちの警備兵を回収しているぞ。急がないと被害は増える。よし、バルーンを撃ち落としてコンテナの回収は阻止した。これ以上敵の横行を許すな。侵入者を確保するんだ。よし、仲間の警備兵が侵入者を見つけたな。現地に向かおう。敵はなかなか手だれのようだな。どうやら俺たちは劣勢だ。急げ。いたぞ、侵入してきた他のプレイヤーだ。仲間が見つけてくれたおかげでマーカーがついているな。だが仲間もやられて瀕死状態だ。今なら助かる。戦線から離脱させよう。これは初公開、フルトンの発展系ワームホール回収装置だ。これなら相手に途中で撃ち落とされず確実に回収することができる。侵入者はあっちか。ドローンも臨戦態勢に入ってるな。みんな頼んだぞ。侵入者を捕まえるんだ。さて一方、こちらは侵入者側、つまり敵側のプレイヤーが見ている画面だ。おお、今使ったのはノクト視野に索敵能力を上げるアイテムだ。これで警備兵たちの位置を掴んだか。こっちは防衛側、仲間を助けている。侵入側、睡眠ガス地雷を設置。何をする気だ。コンテナをフルトン。防衛側、コンテナを奪われた。もう一つ敵だ。ああ、追いかけろ。慎重にな。どこに逃げた。そこは。さっきの睡眠ガス地雷。眠るな。
侵入者はコンテナのフルトンをおとりに使ったんだ。この隙に地下を抜け出し基地の中心部を目指しているな。まずい、着々とゴールに近づいているぞ。防衛側プレイヤー、目を覚ましたか。侵入者を見失ってしまった。どこへ消えた？侵入者は橋を渡っている。次の甲板へと歩を進めているぞ。辺りに警備兵はいないようだ。何やってる？端末でゴールを確認。甲板はあと2つ。赤いサークルは防衛側プレイヤーの場所を示している。まだ追いつける距離だが、侵入者の場所は掴んでいない。侵入者はどんどん進むが、この先には防衛側プレイヤーが設置した警備装置と監視カメラ。破壊された。警報装置も壊された。監視カメラの破壊で周囲の警備兵が気づいたようだ。どこへ行く？警備兵が監視カメラに気を取られている隙に手薄な方を攻めるつもりだな。あえて監視カメラを壊すことで警備をそちらへ誘導したんだ。リスクはあるが、警備の位置さえ分かっていれば隙間を縫っていける。そこでまたノクトシアニンか。警備兵の場所を察知。防衛側、やはり警備兵がさっき壊された監視カメラの方へ誘導されている。侵入者が動き出した。中心部はもうすぐだ。防衛側はどうなってる？防衛側の画面に戻ったぞ。まだ侵入者を見つけていない。現時点ではどこに現れても不思議じゃないぞ。気をつけろ。はしごを登り、なるほど、高所から敵を探すんだな。隣の甲板には見当たらない。こっちで見つけたか？あれは仲間の警備兵。今のは何だ？警備兵がどこかに消えたぞ。あれが今の警備兵。ちょっと巻き戻して見てみましょう。侵入者側の画面を見ると、ハンド・オブ・ジェフティ。離れた相手を手元に引き寄せる強力な技術だ。はいぞ！何ですかこれ？あんなものまで開発しているとは想像以上に手強いな。防衛側の画面に戻った。警備兵のフルトンを防いだ。敵はあそこだ。侵入者を追え。今度こそ逃がすなよ。後がないぞ。そうだ、慎重に。クリア。ちょっと待て。その段ボールはなんだ？不自然すぎるぞ。はめられた。スモーク段ボールか。侵入者に後ろを取られた。ハンド・オブ・ジェフティ。なんということだジョン。しまった。まずいぞ。これでは侵入者の意のままだ。よせ。よせ。なんてことは。防衛側のプレイヤーがやられた。ミサイルを避けた。なんてやつだ。プラットフォーム中心部に入られたらおしまいだ。すぐに別のスタッフで出撃しよう。敵は手強いぞ。ふさわしい人材と装備を選ぶんだ。今度はミスるなよ。開始地点を選択。よし、行くぞ。まずい。侵入者はだいぶ中心部に近づいている。近道を選んで現場に急行するんだ。ここは俺たちのホームだ。地形はこっちの方が詳しい。ショートカットするんだ。いたか。背後に回れ。侵入者は射撃がうまい。撃ち合いを避けてここは罠にかけてやる。これは撃つと電撃を放つデコイだ。
ナイスピッチング。かかってくれよ。威嚇射撃でこっちを向け。いいぞ、侵入者がかかった。はは。よし、気絶したぞ。今だ、逃がすな。取り押さえろ。よし、警備兵が近づいていく。見事フルトン回収。今回はなんとか防衛できたな。侵入者を発見すればそいつの FOB の場所も特定できる。今度はあんたがそこへ侵入し、奪われたものを取り返すこともできるぞ。相手に報復するか否か、それはボス、あんた次第だ。侵入者はいつ来るかわからない。今回のようにあんたが直接相手できるとは限らないぞ。それに腕っぷしではかなわない相手もいるだろう。そんな時は警備装置や警備兵の装備を強化し、彼らに任せるか、あるいは他のプレイヤーに協力を頼むことであんたの FOB の警備を手伝ってもらうこともできる。 FOB はプレイヤーの方針によって警備装置の配置、警備兵の装備などが変化する。プレイヤーごとにプラットフォームの地形も様々だ。したがって侵入する側はその都度相手に適した戦略が必要になってくる。毎回新しいステージを攻略するようなものだ。それに防衛側の警備の難易度に応じて報酬も変化するぞ。もちろん FOB を立てるかどうかはあんたの自由。部隊を拡大し世界に向けて自分を試したいなら、ぜひこの FOB ミッションにも挑戦してくれ。俺たちが力を合わせればマザーベースの規模はますます大きくなっていく。それが俺たちを本当の目的へと導いていってくれるだろう。まあとは言っても、あまり大きくなってくると基地を回るのも大変だ。景色を眺めながらのドライブもいいが、さらに早く移動したいときは段ボール配送を使うのがおすすめだ。段ボールをかぶってPlease select a delivery point. 配送先を指定。あとはスタッフにお任せ。出発進行。壊れ物注意。丁寧に運んでくれよ。あ、いて、挟まった。取れた。よし。見ろ、立ちどころに目的地に到着だ。もちろんヘリで移動もできる。空中からマザーベースを一望するのも気分がいいぞ。音楽でもかけながら遊覧飛行と行こう。お届けする曲はアーハで Take on Me。 本物？アーハの曲もゲームに入ってるんですか？他にも80年代の名曲が。目的地を指定。見ろ、動物保護プラットフォームに行くこともできるぞ。あんたが回収した動物たちはあそこに保護されている。ああ、広いですねこれ。よし、鳥になってこい。さあジョン、大きくなったあんたの基地を眺めながら、今回もそろそろお別れの時間だ。マザーベースには他にもまだ紹介していない要素、班やプラットフォームがたくさんある。ミッションに出向くのももちろん大事だが、それもこれもマザーベースという我が家があってこそだ。マザーベースを成長させることでミッション攻略の幅が広がり、そしてミッションをこなせばマザーベースはどんどん大きくなっていく。そのためにはフルトン回収も重要だ。ミッションをクリアするだけではなく、人材や兵器、資源などの回収を心がけてくれ。さて続いての曲は小島監督魂のテーマ曲、ジョイ・ディビジョンでラブユル・ティアラ・サパート。泣ける。カセットテープはゲーム中いつでもどこでも再生できる。これがウォークマンのいいところ。当時は画期的だったな。さらにマザーベースを拡大するなら、オンラインにつながるあんただけの独立した前線基地 FOB にも目をかけてくれ。ただし FOB は他のプレイヤーと切磋琢磨し、あんたの力が試される場所でもある。仲間もいれば敵もいる。かけがえのない出会いもあるだろう。世界があんたを待ってるぞ。ボス、知っての通り
あんたとマザーベースは2つで1つ一体の存在だ。ここにはあんたの家族がいる。ぜひ大事にしてやってくれ。そうそう、それからマザーベースではこんなことも起きる。我が家だからといって油断は禁物だぞ。段ボールに注意。Let us know if you need supplies, boss. 空箱だ。楽しかった。また会おう、ジョン。メタルギアソリッド5ファントムペイン発売はついに9月2日。